重度のつわりでボロボロな私に今まで散々な扱いをしてきた夫。そんな彼からある日電話がかかってきた。おい、今日の弁当手を抜きやがったな。入ってたハンバーグ、あれ冷凍のだろ。何やってんだよ。ごめんなさい。わざわざそんなことで職場から電話を？いぶかしむ私をよそに、夫はさらに続ける。仕事もしてない専業主婦のくせに家事サボってんじゃねえよ。だからそれは、つわりが辛くて、それに今は休職してるだけ。またつわりかよ。そういえば何でも許されると思ってるんじゃないだろうな。妊娠は病気じゃないだろうが、甘えるのも大概にしろ。部屋に響き渡る電話越しの夫の罵声。私が何も言えずにいると、通話内容を聞いていた義母が、おもむろに言葉を放った。全部聞いてたわよ。っていうか、あんたね。義母が夫に爆弾発言を落とす。それによって巻き起こる波乱の展開を、どうか最後まで見届けてほしい。私の名前は青木千尋、29歳の兼業主婦だ。私の職業はシステムエンジニア。女性では少々珍しいかもしれないが、学生時代から理系科目が得意で、この職業に就いた。私はもともと大きなシステム会社で働いていたが、ある時、男性の先輩社員からこう言われる。なあ、今彼氏いないんだっけ？俺の友達と会ってみないか？その時、どころか入社以来彼氏がいない。私は二つ返事でその話に乗った。後日、引き合わされたのが青木雄大、後に夫となる人物だった。雄大は大手広告会社の営業マンだった。彼と二人で食事に行くようになり、彼からの告白で交際がスタートする。1年半の交際を経て、私は雄大からプロポーズされた。私はそれを喜んで受け、彼にもらった指輪をうっとりと眺めた。一緒に幸せになろうな。そんな彼の言葉を私はこの時信じていた。後に私たちは結婚後の生活について話し合った。私、結婚しても仕事は続けたいと思ってるの。ああ、もちろんそうしてくれ。本当？ありがとう。俺が働いてる間、家でゴロゴロされても困るからな。その言い方にはどこか引っかかるものがあったが、結婚後も働き続けられることに私はひとまず安堵していた。今思えば、この時もっと深いところまで話し合っておくべきだった。いや、話し合っていたところで未来が変わっていたかというと、自信を持ってそうとは言えないが。その後は遠方に住む私の両親へ挨拶に行き、結婚を認めてもらった。次は雄大の実家への挨拶だ。事前に聞いた話では、寄付は数年前に亡くなっており、アパートや賃貸マンションを複数持っていたらしい。今は実家には義母だけが住んでおり、大家をしているとのことだった。義母とうまくいかなくて辛い思いをしている嫁は大勢いる。それは私でも知っていた。だからこそ私は願っていた。どうか義母が変な人ではありませんように、と。そう願いつつ、私は彼と義実家へ向かった。義実家に着くと、雄大が私を紹介した。母さん、彼女が山田千尋さん。俺、彼女と結婚したいと思ってるんだ。あらまあ、なんて素敵なお嬢さんなの。雄大、あんたやるじゃない。私を見て、人の良さそうな笑顔でそんな風に告げる義母。私は緊張が解けていくような気がした。もちろん私は結婚に賛成するわ。知っての通り、私は一人息子を育ててきたからね。娘が欲しいと常々思っていたの。義理だけど、こうして娘ができるのは嬉しいわ。お母さん、ありがとうございます。これからよろしくお願いいたします。ああ、もちろん、程よい距離感で付き合っていくつもりだから、そこは安心してね。何かあった時はいつでも頼ってちょうだい。私は実家も遠いので、仲良くしてもらえたら嬉しいです。和気あいあいと初対面の挨拶は終わり、私たちは帰路に着いたのだった。雄大のお母さん、
とても素晴らしい方ね。お会いできてよかったわ。私の言葉に雄大は大げさに頭をかいた。そうか？でもあの人を怒らせたら怖いんだぜ。俺は頭が上がらないよ。あの人当たりの良さそうな義母が怒るところなど想像もできなかったが、彼が嘘をついているようには見えない。それでも、私に親切にしてくれたのは間違いない。義母ともいい関係を築きたいと、その時の私は思っていた。その後、私と雄大は結婚し、義実家の隣町にある義母所有のマンションの一室で暮らし始めた。義母は家賃は格安でいいと言ってくれたが、私たちは正当な額を払うことにした。これから雄大との甘い新婚生活が始まる。私は期待に胸を躍らせていたが、その喜びはすぐに打ち砕かれることとなる。なぜなら、雄大は一切家事をしなかったから。共働きなので分担したいと何度も言ったが、それでも雄大は何もしない。家計はきっちり折半なのに。彼はむしろこんなことまで言ってきた。結婚したら家事は嫁の仕事だろ？疲れてる夫をこき使うなよ。何度言っても家事をしない雄大。私はついに諦めてしまい、その後はずっとすべての家事をやるようになった。結婚から1年が経った頃、私は体調を崩していた。胃がムカムカして収まらない。病院で見てもらった結果、驚きの結果を告げられた。妊娠してますね。今5週目です。驚きつつも私は喜んでいた。病院から帰ってすぐ雄大に結果を報告する。そうか、でかした。俺嬉しいよ。男の子かな？女の子かな？雄大ったら気が早いわよ。私はその夜、久しぶりに幸せな気持ちに包まれたのだった。後に私たちは実家の両親と義母に妊娠を報告。両親は大喜びしてくれたが、それ以上に喜んでくれたのが義母だった。まあ、ほんと、おめでとう。これから大変だけど、体を大切にしてね。お母さん、ありがとうございます。もちろん、何かあったら私に何でも頼ってね。でも雄大、まずはあんたが一番に千尋さんの力になってあげなきゃいけないのよ。わかってるわね。もちろんさ、わかってるよ、母さん。雄大が家事を一切しないことを義母はまだ知らない。しかし、こう言ってくれるのは嬉しいことだった。彼、あんなに妊娠を喜んでくれたんだもの。それにお母さんにも念を押されたし、雄大も心を入れ替えてくれるかもしれない。私は密かにそんな期待までしていた。しかし雄大は、妊娠が分かってからも家事をやってはくれなかった。これには期待外れでがっかりした。しかも、私のつわりはかなり重い部類だった。最初こそ胃のムカつき程度で済んでいたが、つわりは日に日に強くなり、食べ物を入れようものなら吐いてしまう。なんなら胃が空っぽ状態でも容赦なく吐いた。嗅覚も敏感になり、少しでも強い匂いを嗅ぐと胃液がこみ上げてしまう。常に船酔いのようなめまいに襲われ、立っているのもやっと。世間では、妻のつわりの間、夫が家事をしたり、妻が食べられるものを探し回ってくれるのが普通なようだが、しかし、雄大は一切そんなことはしてくれなかった。私は仕事を休職し、辛い体に鞭打って何とか家事をこなしていた。雄大は私の妊娠前と同じく家でダラダラしているだけ。それどころか、妊娠前と同じように夜の営みまで求めてきた。ちょっと、それは無理よ。まだ妊娠初期だし、座りでそれどころじゃないの。私がそう告げると、夫は急に不機嫌になった。なんだよ、つわりを言い訳に妻の務めを放棄するのか？そんな言い方ないじゃない。2人の赤ちゃんなのに。もういい。俺は寝る。私に背中を向け、ふてくされてしまう雄大。しかし、私は自分の体調不良で手一杯で、彼に構う暇もなかった。それからしばらく経った頃、近くに来たので寄っていいかと義母が連絡をくれた。座りがきつくておもてなしできないかもしれませんが、それでも良ければ。そう答えると、義母は驚いていた。あら、
そんなに辛かったの？私もそうだったからよくわかるわ。何か食べたいものはある？優しく聞いてくれる義母に私は涙が出そうになった。やがて我が家に顔を出した義母は私が食べられそうな果物やゼリーを買ってきてくれた。ふと私を見た義母が驚いて目を見開いた。ちょっと千尋さん、顔色悪いわよ。ちゃんと食べてる？その前にちゃんと寝れてる？そうですか。そういえばここ数日まともに食べてないし、まともに寝ていません。これは病院に行った方がいいかもしれないわね。でも、まだ妊婦検診には日があるし、いいから車に乗って。義母に連れられ、私は産婦人科へ向かった。症状を話すと、医師は難しい顔をした。これは、重度妊娠つわりかもしれませんね。入院しましょう。え？入院ですか？ええ、脱水症状も起こしていますし、血液検査の結果も悪いです。しばらく入院して、点滴などで治療しましょう。義母は私の肩に触れながら優しくこう言った。千尋さん、そうしなさい。今はあなたの体が一番なんだから。こうして私は1週間の入院となった。雄大には義母が説明するとのことなので、私は久々に火事から解放され、点滴を受けて眠ることができた。入院中、雄大が見舞いに来てくれることはなかった。LINE しても既読はつくが返事が来ない。そんな入院生活を過ごし、私は10日後にようやく退院した。まだつわりは収まっていなかったが、ピークは超えた感じだ。家で溜まった家事を何とかこなしていると、夜遅くに雄大が帰宅した。おかえりなさい。ずいぶん遅かったのね。私、退院したのよ。そう告げても彼は私を無視するのみ。こちらに一言もなく風呂へと行ってしまった。その態度に不安になり、何度も話しかけると、雄大はついに切れた。つわりごときで入院して家事をおろそかにしやがって。そんな軟弱な嫁の顔なんてこっちは見たくねえんだよ。そんな。涙ぐむ私を残し、雄大はまたどこかへ行ってしまった。翌日、いつもの時間に起きると、彼はいつの間にか帰っており、リビングで寝ていた。まだ体は辛かったが、これ以上家事をおろそかにすれば、また夫に何か言われる。そう思った私は、吐き気をこらえて何とか雄大の弁当を作った。調理中の匂いが辛く、一部に冷凍食品を使いつつ、何とか弁当を完成させる。その後雄大を起こしたが、彼はまた私を無視すると、弁当をひっつかんで出社していった。それから数時間後、義母が我が家を訪ねた。千尋さん、大変だったわね。またゼリーを買ってきたの。食べられる？そうですね。お母さんのくれるゼリーなら食べられるかもしれません。本当にありがとうございます。なんとかゼリーを食べていると、義母が口を開いた。こんなこと、今の千尋さんに言っていいのかわからないけど。そこへ義母が私に衝撃的な言葉を放った。彼女の話に私は自分の耳を疑った。まさかそんなこと。ショックを受けていると私の携帯が急に鳴った。着信元は雄大だ。震える手でスピーカーフォンにして電話に出てみると、夫の怒鳴り声が耳に響いた。おい、千尋、今日の弁当手を抜きやがったな。え？何のこと？入ってたハンバーグ、あれ冷凍のだろ。何やってんだよ。ごめんなさい。わざわざそんなことで職場から電話を？いぶかしむ私をよそに、夫はさらに続ける。仕事もしてない専業主婦のくせに家事サボってんじゃねえよ。だからそれはつわりが辛くて、それに今は休職してるだけ。またつわりかよ。そういえば何でも許されると思ってるんじゃないだろうな。妊娠は病気じゃないだろうが、甘えるのも大概にしろ。部屋に響き渡る雄大の罵声。私はもう限界だった。なんでここまで言われなきゃならないの？もう無理。耐えられない。私が口を開こうとした矢先、
話を聞いていた義母がおもむろに告げた。全部聞いてたわよ。っていうか、あんたね。母さん？なんでそこにいるんだ？まあ、それは置いといて。さっきから偉そうなこと言ってるけど、あんた、千尋さんがつわりで苦しんでる間、浮気してたでしょ。は？あっけに取られる雄大に義母は続ける。昨日うちにあんたの浮気相手と名乗る人が乗り込んできたのよ。ちょうどいいわ。今から話し合いをしましょう。今すぐ帰ってきなさい。彼が何か言おうとする前に義母は電話を切った。そして今度は自分の携帯でどこかへ電話をかけた。1時間後、真っ青な顔をした雄大が我が家に現れた。母さん、千尋、なんというか誤解してないか？おどおどとそんなことを言う夫に義母がピシャリと告げる。それより、佐川愛香って女性の名前に聞き覚えはないの？あんたの携帯に登録してあった住所を見て、うちに来たと言ってたけど。言葉に詰まる夫。しかし、彼はすぐに気を取り直したように言った。知らない。聞いたこともない。そんな女、どこかの頭のおかしいやつなんじゃないか？するとそこへ、隣室の引き戸がスパーンと開いた。誰が頭のおかしいやつですって？愛か。私が以前義母から聞かされたのは、雄大の浮気相手が義実家に突撃してきたという事実。彼の携帯を盗み見た浮気相手の愛花は、彼が既婚者であることを知らずに、1ヶ月前から関係を持っていたらしい。そこで、嫁と登録された私との LINE を発見する。雄大を問い詰めようとしたところ、彼に逃げられたため、今度は義実家の住所へ行ったとのことだった。義母はその時愛花と連絡先を交換しており、私に許可を取ってここに彼女を呼んだ。私は愛花に謝罪された後、隣室に急いでいるよう頼んだのだ。あんた、既婚者じゃないって言ってたわよね。なのに奥さんが妊娠中だなんて、ほんと最悪じゃない、このクズ男が。愛花に詰め寄られ、タジタジになる夫。愛花はさらに続けた。このことはうちのパパにも報告するから、慰謝料を絞り取ってやるから、覚悟しなさいよ。は？パパ？あんた、私のことをただの新入社員だと思ってたの？あんたが勤めてる会社の社長はね、私の父親なの。うちの会社にいられなくしてやるから、覚悟してなさいよ。そんな、嘘だろ。それだけは。狼狽する雄大をきっと睨みつけた愛花は、もう一度私に深々と頭を下げた。私はそんな愛花を流し、まずは帰ってもらった。私と義母、そして雄大の3人になると、夫は私にすがり始めた。ごめん千尋、ほんの出来心だったんだ。許してくれ。俺、いい父親になるからさ、頼む。私はそんな雄大を突き飛ばし、短歌を切った。ふざけんなこのクズ。私にもこの子にも、あんたなんかいらないのよ。私たちもう離婚よ。浮気の慰謝料と養育費はきっちりいただきますからね。千尋、嘘だろ。顔面蒼白になる雄大に義母が告げる。私もあんたみたいなバカ息子とは縁を切るからね。は？母さんまで？当たり前じゃないの。せめて慰謝料と養育費をしっかり払って償いをしな。そんな。義母は雄大を蹴っ飛ばし、家から追い出したのだった。後に私と雄大は離婚し、浮気の慰謝料300万円を受け取ることができた。私は養育費も一括で請求したが、それは払えないと泣きつかれた。そこで義母が所有していたアパートを売り払い、その売却金を養育費に充ててくれた。雄大は義母に借金する形で彼女に返済していくことになったらしい。浮気相手の愛花もまた、雄大に慰謝料を請求する。さらに社長である彼女の父親に告げ口したため、彼は会社まで解雇となった。貯金の尽きた雄大は、今ではボロアパートに転がり込み、昼夜を問わず働いて、義母への借金を返しているとか。彼の生活は相当苦しいようだが、私は一切同情していない。一方の私だが、騒動が落ち着いた頃、可愛い女の子を出産した。
今では職場にも復帰し、義母の申し出により育児を手伝ってもらっている。娘も義母には懐いており、とてもいい関係だ。私の味方をしてくれた義母に感謝しながら、これからも仕事と子育てを頑張っていきたい。